はい。もう一枚取らなくていいですか。あ、それも取んなきゃダメだね。はい。あそこもう一本同じようなの。短くていいけどさ、90センチぐらいやつあるかな。どことどこつなぐんですか。小屋のどことどこつなぐんですか。こことそこ、その柱つなげてんだ。ここ。これ。これ。ここからそこまでですか。このぐらいの。そのぐらいの角でいいですか。厚みとか。これよりも薄くていいけどね。はい。1800ぐらいあればいい。
下見といてくれよ。はい。